10分でわかる甲州征伐。3、上原城に到着した勝頼本隊は、武田信豊隊を木曽福島城に進軍させます。16日、信豊隊は織田別動隊と鳥居峠で戦います。地の利で有利な義政の活躍もあり、信豊隊は4分の1の兵を失う大敗を喫しました。大敗した信豊は命からがら上原城へ撤退しました。織田軍が快進撃を続けているこの間に、武田領内である出来事が起きました。浅間山の噴火です。当時浅間山の噴火は、東日本で悪い出来事が起こる予兆だという噂がありました。そのため武田領内では不安と動揺が広がり、戦いどころではなくなってしまいました。